どうも、りょうたです。BJ でもなく、JK でもなく、DJ りょうた、DJ やってました、りょうたです。はい、皆さん、どうも、こんにちは。京都にできたトレイルなんちゃらっていう店あるやん。トレイルフェストっていう店やろ。あ、そうそう、そんなやつそんなやつ。俺さ、トレイルフェストってあんまりセールせえへんって聞いたよね。あ、そうそう、一つ一つの商品とか結構こだわってるらしくて、でなんか一つ一つの商品の詳細とかも結構丁寧になんか自分らの使った感覚とかを教えてくれるんやけど、その代わりになんかあんまりセールとかはこうせえへんって聞いたで、俺も。あ、そうやんな、なんかそんな風に聞いた、そんな風に。まあ、俺でも結構なんかセール品とかよく買ってるからさ、なんかあまり行こうっていう風に思わんことが多いよね。あ、でもなんかな、商品によって安くなってるやつもあるで。あ、しかもな、なんかな、あそこのスタッフが頑張ってなんかこう、結果が出たりしたらセールしたりしてくれるらしいで。え、マジで？じゃあそれ応援した方がいいやん、絶対。頑張ってもらってセールになったらめっちゃラッキーやん。じゃあ応援しようかな、俺も。そうそう、せやで、せやで。一緒に応援しようぜ。で、セールになっていっぱい物買いに行くや。行こう行こう、行こう行こう。あ、そういえばさ、トレイルフェストの社長がトルデジアン330キロゴールしたって聞いたで。え、マジで？うん。ひょっとしたらセールなっとくかもな。見てみようや。うん。あ、今日からセールやって。行こうぜ。お、行ってみよう。はい、というわけでですね、皆さん、現在店の方では絶賛セール中にございます。また新越語学のね、100マイルや110キロ走られた方もお疲れ様でした。ということで、ね、またそのね、レースの話の内容も聞かせていただきたいなと思いますし、また今週はですね、上州穂高もありますし、その後はまあ派生でも控えてると思うので、まあ、いろんなそういう相談事とか話とか、まあ、しに来ていただけたらなと思ってお待ちします。まあ、セールの機会でもありますし、ぜひたくさんのご来店をお待ちします。じゃあ皆さん、またチャンネル登録、いいね、よろしくお願いいたします。じゃあねー、またねー。今なら君もできるさ、自分を信じて行こうよ、諦めないで突き進め、重ねた日々が力になる。